みつともチャンネルともえだよ。今日はお久しぶりのメイク動画です。ともぽんの最新のメイクが見たいと生誕祭の時にファンの方からリクエストがございましたのでやっていきたいと思います。じゃあすっぴんも見ないで恥ずかしいとというわけでやっていきますかね。早速じゃーん、ともぽん特製三つとも前髪クリップ愛用中。最近のともぽんのメイクはちょっとナチュラル思考なんですよ。なんでお仕事とか学校とかそういうメイクにも参考になれば嬉しいなんです。まずは下地、最近はこちらのメイクアップベースを使っております。クッションファンデみたいにねなってるから手が汚れないんです。あと SPF45 で日焼け対策にもよきよき。で、肌の調子がいい時はこの後すぐファンデーションなんですけど、今はちょっと荒れているのでこちらディオールスキンフォーエバースキンコレクトコンシーラー 0N っていうお色です。これを手の甲に出してコンシーラー用のブラシでチョンチョンチョンと取ってニキビの上に乗せていきます。眉毛剃った部分が青くなってるところにも塗っていこう。あとすごいなんかね、ここの唇の下に色素沈着的なのがあって隠していきます。ここでポイント、この状態で1分ぐらい待ちます。はい、というわけでさっきのブラシでニキビの周りの部分をこうやってぼかしていきます。続きましてファンデーションです。じゃん、ディオールスキンフォーエバーフレイドグロウ。お分かりかと思いますが、トモポンはディオールの使用率が高めです。なんかベースメイクがね崩れやすいなと思っていろいろ試してみた結果、ディオールがねトモポンに合ってた。あ、そうそう、アディクションのスポンジなんだけどね、ファンデーションポンポンするのにめっちゃいいよ。おすすめ、プニプニで気持ちいいたんです。ファンデーションを手の甲にワンプッシュ、ワンプッシュでね全然大丈夫、めっちゃ伸びるんで塗り広げていきます。指でもう適当で大丈夫です。ここはこのファンデーションね色展開がめっちゃあって、トモエ顔が白くなりすぎちゃってたの今まで。だけどこれはちょうどトモエにぴったりなオイルでねいい感じで、このスポンジでポンポンしていきます。ムラがなくなります。ほらすげくね、ニキビがにゃくにゃりました。でお次はパウダーです。エレガンスのフェイスパウダー1って書いてある。これね、なんか美容部員の方が教えてくれたんですけど、こうやってクリューってしてスポンジをこうやってもみもみしてからやるんだって。 before after、 ここでしっかりテカリを消して後からハイライトでツヤ感を出していきますよ。鼻は結構後からテカってくるのでちょっと多めに。やっぱ時間経ってきたらさ、夏だと特によれてくるじゃん。なんか笑いじわのところに溝が入ったりするじゃん。それをねこれでポンってしたらねすぐなくなるの。ともえね、シェーディングは最近してません。その方がなんか幼顔っていうか若々しい感じに見えるかなみたいな気がして、もしかしたらトモのシェーディングの入れ方が悪いだけかもしれんけど。次チークを入れます。フラワーノーズクリスタルユニコーンシリーズの5番、ブラシはアディクションで揃えてます。くるくるって取って、なんかトモ丸顔だからよくさこう斜めに入れましょうとか TikTok とかで流れてくるんだけど、なんかともえはもう丸いなら丸いなりに開き直って丸メイクした方が可愛いんじゃないかみたいな境地に至っていて、丸顔解消っていうよりともえの顔に似合ってるかなと思って目の下ら辺に丸くチークを入れてます。あと顎と鼻先にも。続きましてハイライト、ハイライトはね2種類使ってます。1個目がこちらバックステージフェイスグロウパレット004番、
だって4色入ってるんですけど、この左下のやつを使うことが一番多いかな。ほらすごいツヤツヤになります。急にツヤ肌。ほっぺたと顎、鼻先と鼻の根元となんかここ目頭のところへん、ほら急にツヤツヤなお肌になったと思わんで、もう一種類のハイライトがもうずっと使ってるんですけど、こちらフラワーノーズのリトルエンジェルハイライトアリア。キラッキラがお好きな方は絶対これを買ってください。マジ可愛いからほっぺただけこれを塗り重ねてます。わかる、これすごいキラキラになるの。ほらほっぺただけキルキルしてて変じゃねとか思うかもしれないんだけど、めっちゃ可愛いんだよ。それがトモポンに直接会った方がほっぺたのそれなんですかってめっちゃ聞いてきますいつも聞かれます。それぐらい可愛いです。眉毛と涙袋はこちらセザンヌのノーズ&アイブロウパウダー。なんか結局これだなみたいな高校生の時から使って結局これでよくねみたいな感じで戻ってきてますでも眉毛がもうマジでめっちゃ濃いから、あんまり描くっていうよりかはちょっと足すみたいな。トモよくさ、眉毛の形綺麗ですねとか、しっかり生えてて羨ましいですとか言ってもらえて、それはすっごく嬉しいたなんだけどね。トモエ眉毛コンプレックスでさなんていうのかな、理想の眉毛はこう生えてるのよ。だけどトモエの眉毛はねこう生えてるの3D なの、飛び出してるの。アイブロウマスカラとかすごい乗りにくいし、人それぞれ悩みがあるよね。ねえねえ見て見て、トモエの特技できるはい、同じやつで涙袋も描いていきます。あ、そういえばこの真ん中の色ばっかり使ってます。見たらわかるようにこうやって目の下に力を入れて、で前までねこの涙袋のちょうど上に描いてたんだけど、なんか写真とか撮ると意外ともっと下にあるのね、涙袋の線が。だから笑うとね、描いた涙袋と本物とが2つあるみたいに見えちゃうの。だからあ、ここに線があるなって思うところよりちょっと下で引くようにしてます。ちょっと下で引いて上にぼかしていく感じ。ほら良くない？笑ってもいい感じ。ぷっくりとした涙袋が出てきましたね。続きまして、アイブロウマスカラエレガンスです。これは完全にパケ買いですね。可愛い金ピカと思って買いました。私しっかり色も染まってくれるからわかる、この違い before after。 これが大事なんですよね。見ちゃいに見せて何が変わったんとか言われるけど、この一手間もマジ大事で、実は最近アイシャドウあんまり塗ってなくって、キラキラだけ塗ってます。フラワーノーズのレッドビーンミルクティーだって。これマジ可愛くて、この真ん中のねキラキラがね激カワなの。わかるかな、まぶたと涙袋のところに塗ってます。なんでアイシャドウの色をつけなくなったかっていうと、その方がね目に光が入る気がしてさ、写真撮った時に目が輝いて見える気がして。奥目なのかな、わかんない、どう何目なのかな、ちょっと判断してくれるんだ。多分奥目やと思う。どうすかまつげを上げていきます。マキアージュのビューラー。これなんでこれをずっと使ってるかっていうと、ビューラーずっと使ってたらある日さ気づいたらさ、なんかこの金具の隙間にまつげがめっちゃ挟まってたの。やばみたいな、え、こんなまつげ失ってるんだと思えって思って、ビューラーをこれに変えました。そしたら多分何年 ?2 年ぐらい使ってるのかな、1本も挟まっておりません。
優秀だと思う。まつげはともえは根本からがっつり上げるのが好きです。でももっとナチュラルがいいよっていう方はこうでしたらいいと思うけど、ともえは根本だけニャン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 ってするのが好き。そういえば皆さん、ともぽんの冠ラジオ見てくれてますか？ OBS 大分放送、ともぽんのお腹ポンポン、毎週日曜日夜22時15分からやってます。大分の方以外でもね、ラジコで聞けるんでね、聞いてくださいね。なんか目に、あ、まつげが入ってる。あ、取れた。ほら、見える。あ、痛かった。続いてマスカラベースっていうのかな、これもエレガンス、カールラッシュフィクサーだって。これするだけでカールキープ力が全然違います。下まつげも塗っていきます。これもエレガンス、カールアメイジングマスカラ。これは結構細めのブラシで繊細なまつげが作れます。下まつげはがっつり塗っていきます。見て全然違うやろ。上は毛先だけに塗ります。石原さとみさんがそうやってるらしくて、まつげが重くならないから下がってこないらしい。それで真似してます。パッチリになったよ。でアイライナーですね、キャンメイクのクリーミータッチライナーの2番。これがねマジで使いやすくって失敗しづらいんよ。こうやって引いた後、あっと思っても、こう、爪の先とかでこう、修正できるのね。修正できるってことは、1日経ったら滲んじゃったりするんじゃないのって思うじゃん。それがしないんよ、不思議なことに。しっかりと残っております。こういう時に限ってうまくいってしまった。で、最後はリップですね。リップは、まずこれを塗ります。ビリミューの3番、サンゴブロッサム。これはね、落ちにくい。ご飯食べても余裕で残っております。なんで、とりあえずこれを下地にというか、塗った後に他のリップを塗ってます。たっぷりつけます。唇を染めているイメージで。塗ったらしばらく置きます。で、ティッシュオフします。ともえちゃんのキス。しっかり残ってるよね。オフしても。染まった。で、その上から他の、ちょっとプルプル系の、今日はディオールのアディクトリップマキシマイザー18番を使います。見て、もうなくなってきた。なんかわいい。エバーカラーワンデーナチュラルの、一目惚れの恋っていうやつです。こんな感じです。捨てない方、捨てる方。髪の毛を整え、服を着替えていきたいと思います。ほっ、じゃーん、完成です。どう、かわいい？大丈夫よ、大丈夫、すごいきるよ。ありがとう。みんなの参考になったら嬉しいたんです。あ、そうそう、この動画を投稿した次の日、8月18日の日曜日にですね、なんとトモポンテレ東さんのデカ盛りハンターに出演します。イエーイ。というわけで皆さん、トモポンが頑張ってるところ見てくださいね。約束ですよ。それじゃあバイバイキー。来て、こっち。友の顔見て。かわいい。メイクしたんだけど。かわいい。どう、かわいい。前髪が決まってる。メイクしたって言ってんの、なんで前髪なんだよ。リップがピンクオレンジでかわいい。まあ、許してやろう。あとはカラコンがね、入ってて目が大きく見えてかわいい。ほっぺたはチークが入っててキラキラしててかわいい。よろしい。あと顔がシュッてなった。それはきっとこの毛のおかげだよ。隠してるんだよ。ちょっと撮ってみて。丸くなった。嫌い。